ねずれねずれ。焦らずゆっくり。やばいね。柄だな。さっきのやつじゃないかこれ。さっきのやつよりすごいなこれ。すごいよ、現実すぎる。耐えて耐えて。オッケー、耐えて耐えて。出るな。また出るか。負ける時負けばいいでしょ。うん。おい。耐えて耐えて耐えて。はい、反撃開始。オッケーオッケーオッケー。もうちょいドライブしてみよう。ほんのちょっと。オッケー。ゆっくりゆっくり。オッケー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 。オッケーオッケーオッケー。言うよ。ゆっくりゆっくり。右行ったら教えて。右行ったな。あ、ちょっと行ってる。いいねいいね。おお、流れた。流れた。流れ星が。おう。寄ってる寄ってる。オッケーオッケーオッケー。あ、ちょっと。大丈夫大丈夫。そうだよね。大丈夫大丈夫。でももう今まっすぐそこまで来たから。来た。おお。いいねいいね。うまいねうまいね。あ、なんか石が影に入ったかも。マジ？うん。ちょっと左行こう。左。出た。いや、本当に違うけど。あ、擦れてるか？あ、ダメか。あ、来た。あ、違うかな。ついてる？え？多分どっか入ってる。入ってる？うん。ついてるついてる。あ、出てきた。出た。負け負け。
な。あ、できたできた。オッケーオッケーオッケーオッケ水戻るか。ー。いいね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 。出せんぞ。かかったまた。うん、ちょっと誰かも。右行こ松だな。う。消えるな。お願い上がって。あ、出てきたかも。お願い上がって。マジで。あとちょっと。多分そこの岩だよね。うん。来た来た。来たか。お願い。あちょっと。お願い。お願いします。来た。あ、ダメか。なんか力抜けた感じでしたから。マジ？焦らんでいいよね。うん。ちょっと待って。目の前にいる。ちょっと入るよ。え？ガラガラ。ガラだ。ガラ。おめでとう。あ、ちょっと。ガラガラ。おお、やったやったやったかよ。やべえやべえやべえ。もういていい？やば。やば、ガラ来た。初ガラ。いく。いく。もう夢が叶った。いきなりやばいでしょ。ありがとう。もう逃げるもんね。えぐすぎ。マジか。これ持って大丈夫だよ打ち込み初。あ、ちょっと気をつけて。手そこ。そこ、うん。手切る。口は？口は20キロあるかな。20キロないな。